このタイトルはオーディオブック用に AI 生成された合成音声で朗読されています。この春新入社員として、気持ち晴れやかに企業に就職した皆様へ、周りの同期は全て同じ1年生です。営業、販売が自分にできるのか心配になる方もいるでしょう。しかし、そんな心配入りません。あなたが真摯に商品と向き合えば、おのずと成績はついてきます。あなたならできる。あなたなら必ず商品を売ることができます。クローチングが成功すれば、これからの仕事に弾みが出るのではないでしょうか。あなたの今は、これからの人生を決めます。変わる自分を恐れるのではなく、変わらない自分を恐れてください。仕事があなたを苦しめるのではなく、仕事があなたに富と幸せをもたらすものでありますように。あなたの心配や不安がこの本を通して少しでも解消されれば幸いです。1. ボールペン1つ200円。結婚式の契約200万円どちらが売る契約ことは簡単ですか。2. クロージングとは。3. クロージングを有効にするためにやっておきたいこと。4. 商品のメリット、デメリット。5. クロージング。6. ロールプレイングで自分の味噌を確かめる。7. お客様への感謝を忘れない。8.ボールペン一つのクロージング習得。この本書の使い方、目的、一つの商品を売るために闇雲に、買ってくださいと言っても買ってくれるお客様は少ないですし、営業と聞くと、自分にできるのかと不安になる方もいます。この本書では商品を売る一つの手段として、皆様のお役に立てればと思います。構成、一部では、販売に対する一般的なイメージを解説しています。それによって自分でも気づかなかった固定概念に気づくことができます。二部では、クロージングという言葉は堅苦しいものではないことを説明します。三部では、すぐに手軽に始めることができることで営業、販売への意欲を刺激します。四部では、実際に商品を理解できているのかを改めて考えます。5部では4部での効果を生かしクロージングへの抵抗をなします。6部では実際行動することで本番の緊張や心配をなせる説明をします。7部では営業販売の根本的な部分を忘れてはいけないと再度確認することが大事だと説明します。8部では総まとめです。それではクロージング習得に向けてお伝えしていきます。第1部、ボールペンと結婚式どちらが売りやすい。ボールペン1つ200円を売ることと結婚式200万円の契約と聞くと、ボールペンを売ることの方が簡単と思う方が多いでしょう。果たしてそうなのでしょうか。200円ならいつもご自身のお財布に入っているかもしれませんが、200万円を持ち歩いている方はなかなかいません。200万円もの大金は日々頑張って働いて貯めたお金でしょう。それは200円も同じなのです。お財布に入っているので、自分がすぐに買えるから売ることも簡単と思っているのならばそれは違います。ボールペンといってもいろいろなメーカーがあり、その中でも自社のこのボールペンを売ってくださいと言われたならそれはとても難しいのです。自社のボールペンが例えば50種類あり、その中で自分が任されたのはこの A というボールペン、社も他社が5社あったとして、他社も50種類商品を持っていたのなら、300種類のボールペンの中から A のボールペンをお客様に選んでもらわなくてならないのです。社もボールペンを販売している場所は文房具コーナーが多く、ボールペンコーナーに来たお客様が本当にボールペンを欲しいのかが分かりません。必要のない人は200円も出してボールペンを買うでしょうか。結婚式の200万円の契約ならどうでしょうか。今は訪問販売が禁止されています。ですから結婚式を挙げたいカップルがわざわざ式場に足を運んでくださるのです。社も競合式場が5社あったとしても、そのカップルは必ずどこかの式場で契約するつもりでしょう。契約が決まっているお客様とボールペンが必要のないお客様では、販売の難しさが変わってくるのではないでしょうか。あなたはどちらの販売が簡単ですか。答えはどちらも同じぐらい難しいのです。第2部、クロージングとは。まずはクロージングとは何かについて説明しましょう。クロージング CLOSING は終了、閉じるなどを意味します。営業にとってクロージングとは契約お願いします、ご購入お願いしますといったことになります。それならばクロージングは上記の言葉を言えばいいのではと思った方もいらっしゃるかもしれません。あなたの目の前に急に営業の人が買う気のない商品を目の前に出してきて買ってくださいとだけ言われても、あなたは買う気になれるでしょうか。多分買う気にはなれません。あなたは買うつもりはありませんとはっきりお断りされるでしょう。クロージングとは簡単に言えば締めの言葉です。この商品をご購入してください、この内容で契約をお願いします。しかし何の説明もなくそんな言葉を言われても、お客様は何も買わないということが分かりましたでしょうか。もちろんその商品を買いに来たお客様ならばクロージングがなくても商品は売れます。ここでは競合企業と天秤にかけられている、特にその商品が欲しいわけじゃないお客様を対象と考えたときに、その言葉では心には響かないでしょう。では有効なクロージングとは何か。買ってくださいの言葉の前に何か言葉をつけて、初めてクロージングとしての役割が出るのです。肝心なのはその前につける言葉です。それはワンフレーズだったりワンアクションだったりと様々です。ある程度の商品説明が終わって、クロージングだけとなった時に1時間もクロージングに時間をかけてはお客様の中で話が分からなくなり、せっかくの商品の説明が無駄になってしまいます。お客様の心境はだから何？と考えてしまうのです。だからこそ有効なクロージングの習得が必須なのです。第3部、クロージングを有効にするためにやっておきたいこと。第2部の中である程度の商品説明が終わってと簡単に説明させていただきましたが、実はここがとても重要です。商品を理解できていないのに商品を説明することはできません。クロージングを一番いい状態で使うには、まずはその商品を理解して自分自身がその商品の第一ファンになることです。友人に美味しいスイーツをおすすめするのに慣れたことないけど、このスイーツおすすめだよなどというご友人はいないと思います。この前食べてものすごく美味しかったし、入っている箱も可愛かったのなどと言われると、今度買ってみようかなという気持ちになりませんか。ここではボールペンのクロージングを取得するために考えていきましょう。まずはボールペン A という商品を知ることが大事なのです。まずは使ってみるといいでしょう。そしてボールペンを細かく理解していきます。1. ノッチ式のボールペン。2. デザインは中の色が見えるように透明部分が広い。3.
外側の透明部分以外は水色と発色でデザインされている。4、実際用紙に書いてみたら芯の色は青色。5、抱き心地は滑らかで用紙に引っかかることはない。6、紙を中に戻す時も同じ上部を押すだけで簡単に中に収まる。7、使い捨てではなく別売りで芯だけの販売もある。8、カット機に握った感触は細いが手に馴染む。9、収納は他のペンと同じ長さでペンケースにも入る。少し似ただけでもこれだけ出てきます。時間をかければもっと出てくるでしょう。そして蒸気の内容は全てのお客様にとってメリットなのでしょうか。味方次第ではメリットがデメリットにもなります。商品を理解する上で大事なのはデメリットだと自分が思っていてもお客様にとってはメリットかもしれないということです。私にとってノック式のボールペンは使いやすくレニーに思えます。でもノック式は芯をついつい直し忘れる方がいるかもしれません。その方はノック式ではなくキャップがついたボールペンの方が洋服のポケットに入れても芯の直し忘れがないためにキャップ式を好まれているかもしれません。その方にとってノック式はデメリットに見えるのではないでしょうか。その商品の第一ファンになるためには商品のデメリット、メリットを気にせずに全てを理解することが大事なのです。それでは実際にボールペンを手に取って自分内にそのボールペンの特徴を書き出してみるといいでしょう。第4部、商品のメリット、デメリット。商品を知っていく中でメリット、デメリット双方出てきましたでしょうか。お客様にはメリットだけを伝える方が良いです。しかしデメリットを知っておかないとお客様がそのデメリット部分が嫌だから買わないと言い出したならあなたはなすすべを失ってしまいます。第3部でもご説明した通りで自分がメリットと思っていても全員がそれをメリットと思わないということです。デメリットもメリットに変えていければそれが一番ですが、どうしてもできないこともあります。例えばお客様がもともと古色のボールペンの欲しって買いに来ていたとします。しかし A のボールペンは青色です。お客様の欲しい色ではないのです。ならば諦めて A の商品を売らずに他の古色のボールペンを勧めますか。大事なのは1、お客様の欲しい商品を売ること。2、あなたが A の商品を売らなければならないということ。お客様が古色のボールペンが欲しいと分かっていたのならもちろん古色のボールペンを勧めます。しかし商品 A と同じデザインで芯の色以外は全く同じ古色のボールペンを私なら勧めます。芯以外は全てメリットを知っているのだから商品勧めも簡単にできます。そしてこのボールペンと同じデザインで書きやすさも同じこの青色のボールペンもご一緒にいかがでしょうか。この一言を添えてもお客様は嫌な気持ちにそんなにはならないはずです。骨色が欲しいのに青色ばかりを勧めて販売員よりもちゃんとお客様の欲しい商品を紹介してくれたのですから、その一言を最後に添えても大丈夫です。お客様がその場ですぐにこの骨色だけで大丈夫ですと言われればそこでどんなに勧めても無理でしょう。しかしお客様がこの販売員さんが言うのなら本当にいいものなのかもしれないと思ってくれたなら興味を示してくるでしょう。そうなればこちらの売りたい商品も進めていきましょう。クロージングはこの古色のボールペンと同じ良さがありますので一本手元にあれば安心です。私はぜひお勧めします。ご一緒にいかがでしょうか。この文章の中に大事なのは私はぜひお勧めしますの部分です。この言葉は心がこもっていなければお客様には伝わりません。自分がこの商品 A の第一ファンだからこそ言える言葉です。こんなにも素敵な商品を買わないなんてもったいないと自分が思えたなら自然と出てくる言葉です。売らなければならないから一応言っておくかと自分が思っているのならその言葉を使うのに躊躇するでしょう。お客様がこんな商品を勧められて嫌な思いをしないだろうか。そんな考え方では言葉に心がこもらず顔の表情にも出ていることでしょう。お客様はいやいや勧められて買いたいとは思いません。こんな素晴らしい商品なのです。とっても便利です。きっと喜んでいただける。そんなことを考えながら勧められたら表情も言葉もとても弾んでいるでしょう。この販売員の方が言うなら間違いないな。買おう。肝心なのはお客様との信頼関係です。お客様と数分間の接客で信頼を得るのは大変難しいのですが私は接客の心得として1、笑顔、2、清潔感、3、完璧な商品説明だと思っています。人の第一印象は3秒で決まります。仏頂面の営業の方に好感は持てません。身だしなみがきちっとしていない不清潔な方も同じです。それと商品の質問をしてもすぐに返事が来ない。質問の度に別の店員に聞きに行く。それだと困ります。もちろんわからないことを嘘ついてまで適当に答えてもらいたくはありません。その時は誠実に申し訳ございません、すぐに確認してまいります、と言って甘い目立せないことが大切です。完璧な信頼関係を数分では築けませんが、まずは好感を持っていただければ信頼の一歩目を手に入れたということでしょう。あとは自分のアシスです。第5部、クロージング。ボールペンの特徴を知れば知るほどクロージングがとてもスムーズになります。第4部の中でもクロージングをご紹介いたしましたが、10人いれば10通りのクロージングがあります。同じ商品を売るのになぜ10人のクロージングが違うのでしょうか。商品の好きなところは全員様々だからです。自分が好きなことはどれだけでも人に熱く語ることができます。商品への好きが溢れてクロージングもかけやすいでしょう。ここで大事なことですが、クロージングに抵抗はありませんか。どんなにいい商品だとしても買ってくださいとなかなか言えないのではないでしょうか。クロージングができなければどんなに商品説明が上手にできてもなかなか売れません。まだ買ってくださいと言えないのであればお客様に対してこの商品でいいのだろうか、買ってくださいというのは恥ずかしい、どのタイミングで言えばいいのだろうか、断られたらどうしよう、失敗したくない、などいろいろ考えて言えない方もいるかもしれません。この商品でいいのだろうかと思っているうちはあなた自身まだ商品のファンになれていないのだと思います。本当にいい商品であればお客様が得をするし喜ぶのです。そんな素敵な商品を販売する自分に自信を持ってください。買ってくださいというのは恥ずかしいと思うのは経験がなければ誰でも思います。しかし最初に乗り越えられれば恥ずかしいことではないと気づきます。最終決断はお客様です。ただあなたは商品の良さを伝え
こんな素敵な商品に巡り会えた。なんて幸運なお客様だろう。買ってくださいよりは実際商品説明がちゃんとしていればご購入いかがでしょうかのようにコメント内容も変わってきます。どのタイミングで言えばいいのだろうか。タイミングも重要です。こちらはマシンガンのようにポンポン商品説明をして、いかがでしょうかと一度もお客様の反応も見ないで最初から最後まで自分だけが話してしまうとお客様は引いてしまいます。すべてを一気に話すのではなく、時折お客様の反応を伺いながら話すといいでしょう。そしてお客様にだらだらと説明するのではなく、要点だけを釣りお客様に理解していただけた時点でクロージングが最適だと思います。断られたらどうしよう。失敗したくない。どんなに完璧なクロージングをかけてもお客様が断ることはあります。そこで絶対に嫌な顔をしてはいけません。この素晴らしい商品を理解してもらえなかったけど、次回まで来ていただいた時はもっと説明が上手になっている様子を考えるのもいいですし、お客様が欲しい商品ではなかったと切り替えることも大事です。失敗を恐れていては何もできません。どんなトップセールスマンも必ず断られることはあります。失敗して学ぶこともあるのです。クロージングは恥ずかしくありません。一つの勇気があれば恥ずかしいは乗り越えられます。乗り越える方法は実践かロールプレイングです。第6部、ロールプレイングで自分の話術を確かめる。ロールプレイングとは社内などで、同僚をお客様に見立てて演技で接客などを学ぶ方法です。よくロープレなどと言われています。同僚相手に演技などやりづらいと思われるかもしれませんが、実践で失敗を恐れるならロープレで学習した方がすぐにクロージングも身につきます。グループになって、セッションできる環境を作るのがいいでしょう。お客様役は1人なのか、2人なのか、男性なのか女性なのか、細かく設定する方がいいです。クロージングも変わってきます。それとロープレを第三者の目で見てもらうことが大事です。ロープレが終わったらみんなでセッションして、1、お客様役の人は本当に買いたい気持ちになったのか、2、営業役の人は説明を間違っていなかったか、3、クロージングはスムーズだったのか。ロープレ中は外野から笑いが出ても絶対に途中で止めてはいけません。本番でお客様への説明中に笑ってしまっても途中で接客をやめることなどできないのですから。失敗しても必ず最後までやり遂げましょう。ロープレなのですから、失敗していいのです。ロープレで気づくことは、クロージングのタイミングが難しいということです。お客様役の人は同僚なので、あなたがクロージングをかけるまで待ってくれるでしょう。実際そんなに優しいお客様はあまりいらっしゃいません。習いがスムーズになるまで何度も行うことや、いろんなシチュエーションを考えて行う方がいいです。ロープレのいいところは商品説明が間違っていないか、笑顔で接客ができているか、クロージングをかけることができたか、などいろいろなメリットがあります。ぜひ、社内でのロープレが可能なら執行してみてください。社内でのロープレが難しい方はご自宅で家族に協力を頼むのもいいと思います。絶対にロープレが必要なのではありません。負担にならないようにクロージングの習得を目指してください。そうすることでクロージングへの心配がなくなっているのではないでしょうか。一つの商品ができれば、どんな商品でもクロージングは可能です。ワンフレーズ、ワンアクションを活用してクロージングにつなげていきましょう。ワンアクションとは、クロージングの前に商品説明をしっかりし、ご購入いかがでしょうかの前にワンフレーズ入れるという説明をずっとしてきましたが、ワンアクションも効果的です。ボールペンの場合であれば試し書きができるボールペンを用意しておくといいのではないでしょうか。実際本当に書きやすいのか試してもらうのも購入につながりますという特徴のボールペンです。実際私も愛用しておりまして、私物ではありますがこちらで試し書きをしてみてくださいなどと言われると、お客様はついつい試し書きをしてしまうのではないでしょうか。売り場に試し書き用のボールペンを置いてある売り場もあります。このご時世ですから消毒用のウェットティッシュなどで拭いて渡すのも親切かもしれません。書き心地が素晴らしいですよね。こちらの商品のご購入はいかがでしょうか。クロージングにふさわしいのかもしれません。私なら書き心地はどうでしたかとは言いません。クロージングは買ってもらいたい最後の締めの言葉ですので、こんなにいいものなのです。と肯定的な言葉の方がいいと思います。商品説明の間であればどうですかと聞きます。お客様の反応を見るためです。クロージングは商品に自信を持って言い切るのが良いと思います。車のディーラーの販売でのワンアクションは、販売したい趣旨の説明をした後で、最後の最後で試乗車での試乗もしくは現物車種を見せることでしょう。それまでに説明がしっかりしていればそのままクロージングにつなげることができます。車種にもよりますので、全てがこのクロージングになるわけではありませんが、乗り降りは前回のモデルよりスムーズにできます。とてもいいですよね。お客様のご希望のボディカラーもあります。こちらの車種でご契約いかがでしょうかという感じです。車種を絞ればもっと違うクロージングになります。クロージングを変えなければお客様はなかなか買えますとは言いません。それはどんな商品でも同じなのです。車を買いに来ているのだから車種の説明をすれば、お客様が買いますと言い出すと思っていたら、何時間も言わないこともあるのです。それは購入に悩んでいるからです。お客様に買いますというきっかけを作るためにもクロージングが大事なのです。ワンアクションの後にも必ずクロージングが大事です。第7部、お客様への感謝を忘れない。当たり前のことなのですが、お客様がいるから営業ができる。営業販売員がいるから、お客様は商品を安心して買うことができる。自分のクロージングが素晴らしかったから商品が売れたのだ。と思ってしまうと、どうしてもお客様に対して上から目線で話をしてしまいます。自分が売ってあげたと思うのは横柄です。買ってくれるお客様がいるから私たち営業が存在できるし、自分の成績にもつながります。だからといって、今の時代お客様は神様ですという考えた方も古いのです。お客様が商品を買ってあげるから半額以下に値引きしてと言われて半額にしますか？どんなに売り立ってもできないこともあるのです。それにその商品は開発、製造の部門の方たちが一生懸命頑張って作ってくれた商品です。ものすごく安くしないと売れない商品ではないのです。本当にその商品のファンであれば、少しの値引きは契約上あり得たとしても、自信を持って売っていただきたい。それが営業としての商品説明やクロージングをしっかり行い、お客様の商品の良さを理解して買っていただくのです。私の勧めで商品を理解して買っていただきありがとうございます。お客様も理解して買ってくれたのならば、いい買い物をしたなと思うことでしょう。お客様にこびひつらって買っていただくのではなく、お客様に理解してもらい納得して購入してもらう。そうすること
ことでその後に起こるかもしれないイレギュラーにも対応していくことができるでしょう。この場合のイレギュラーはクレームにつながる内容などです。車の販売でもいろいろなクレームがあります。パンフレットで見た色とレンズの色が違う、もっと明るい黒かと思った。そんなクレームが来た場合を考えると、事前に購入予定の車種で同じ色の試乗車を準備できたならこのようなクレームは来ていません。準備できなかったとしても骨色は車種によって微妙に違います。それを事前に進めできていれば、お客様は思っていた色と違うとは言わなかったでしょう。商品説明がしっかりできていれば、その後に起こるかもしれなかったクレームを未然に防いでいることになるのです。私のクローチングが素晴らしかったから車が売れたという考え方より、私の説明を理解して納得して購入していただきありがとうございます。これから先何十台何百台と車を販売してもお客様への感謝を忘れないことです。私が結婚式場で働いていた時に言われたことなのですが、あなたにとって100件を担当するうちの一つの結婚式かもしれませんが、私たちにとっては一生に一度の結婚式のです。この言葉は心に支えました。当時ウェディングプランナーとして100件ではありませんでしたが、年間80件の結婚式を担当している時のことですが、結婚式シーズンは1日に担当結婚式が3件重なり、その合間にこれから結婚式に向けての打ち合わせを数件予約入れていました。忙しすぎて打ち合わせ中の新郎様新婦様に気持ちがこもっていないことに気づかれてしまったのです。本当に申し訳ないと反省しました。業務としてこなすだけの打ち合わせはお二人にとって楽しくはなかったでしょう。この時のことを反省し、担当結婚式があるときは打ち合わせは絶対に入れることはしませんでした。皆様は自分たちだけが特別でありたいと思うのは当たり前のことですから、打ち合わせを特別にしてほしいという要望もありましたが、時間をずらしてならできます。と対応させてもらいました。お二人の結婚式当日も打ち合わせを入れてしまうと、付き添うことはできなくなります。そうならないためにも担当結婚式があるときは打ち合わせを控えております。と言うと皆さん納得していただけました。結婚式当日プランナーがする仕事はほとんどありませんが、6ヶ月も一緒に計画を立ててきて当日は知らないスタッフしかいないと新郎様新婦様不安になります。お客様の立場になって考えるということをすごく教えてもらった出来事でした。私にとっては何百件の中の一つの接客かもしれませんが、お客様にとっては一生に一度のお買い物かもしれない。少しだけ頭の隅に置いていただけると接客の際に役に立つと思います。それから、私はあまり競合企業の商品との違いを伝えることはありますが、その商品を悪い商品だとは絶対に思いませんし、いません。競合企業の商品をけなしてうちのが優れていますよ。といえば簡単にクローチングをかけることができ、競合企業に勝つことはできるかもしれません。しかし、私は自分が売る商品に誇りを持っています。比べるというより自社の製品を信じています。綺麗事のように聞こえるかもしれませんが、競合企業の商品の悪いところばかり、営業の顔はとても悪い顔になります。そんな顔をした営業の方から商品を買いたいと私が思わないのです。多少の比較はありますが、商品のダメ出しは関係ありません。自分の売る商品に自信を持ち堂々と販売しましょう。第8部。ボールペン一つのクロージング習得。ここまでの内容で営業販売の不安や心配はなくなったでしょうか。ボールペン一つのクロージングは思いついたでしょうか。あなたならボールペン一つにどんなクロージングをかけますか。このボールペンは青色なのですが、5色のボールペンってご自宅に買えばに3本はありますよね。意外と青色ってご自宅にお持ちでない方が多いのです。このデザイン見てください。白ラインが流れてデザインが持つところを邪魔してないのです。デザインにも優れ書きやすさも滑らかで、今私の一押しのボールペンです。5色をお求めでしたらこちらと同じデザインをお勧めいたします。いかがでしょうか。もしご自宅に青色をお持ちでないのでしたら、一緒にこちらの青色もご購入されませんか。私ならこのようなクロージングを変えます。ボールペンが変わればまたクロージングも変わります。復習にはなりますが、大事なのは1、クロージングはお客様に買いますと言ってもらうきっかけである。2、クロージングは何通りも存在する。3、クロージングは恥ずかしくはない。4、クロージングをかけるタイミングは何度も練習する。5、クロージングの前のワンフレーズ、ワンアクションを活用する。6、お客様にしっかり商品を理解して買っていただく。あなたならどんなクロージングをかけますか。クロージングをしっかり習得できていれば、あなたは何でも売ることができます。後書き、商品を売ることは自分の成績にもなりますし、会社の利益にもつながります。この商品を売らなければならないと考えると重たいですが、この商品を売ることができると考えることができるのならば、毎日が学びながら仕事を楽しむことができるでしょう。ある会社で言われたことなのですが、仕事は辛いです。もし仕事が楽しいと思うならば、給料は払えません。ディズニーランドに遊びに行くように楽しい場所に行くときは自分でお金を支払うでしょう。だから会社に来ることが楽しいのなら逆にお金をいただきます。とても衝撃的な言葉でした。会社とは楽しい場所ではなく、辛く厳しくても給料をいただくのだから頑張らなければいけませんという意味だったのですが、今では考えられない表現です。営業販売も辛いときは絶対に合います。でもそれを楽しくするのも辛するのも自分次第だと私は思うのです。私のウェディングプランナーの声に少しだけ同僚や先輩にいじめにあったことがあります。相手は私に辞めてもらいたかったようですが、私は絶対に辞めないと思いました。そしてこのメンバーの誰よりも良い成績を出してみせると心に誓って6ヶ月後に月間表彰をいただきました。ものすごく勉強しました。どうやったら売れるのか。ウェディングプランナーのお仕事の内容は市場によって様々ですが、私がいた式場は結婚式の内容は全てプランナーが販売をしていました。例えばチャペルから出てきた時に風船を飛ばしますか。この風船は100個で円です。と細かいものから全て X つ販売するのです。高いものを売るのではなく、お客様がやりたいことを売っていく。お客様がその商品にそれだけお金を出しても納得していることが大事なのです。クロージングができるできないでは成績が違うでしょう。あなたなりのクロージングを身につけて営業販売の醍醐味を味わってください。あなたはボールペン一つにどんなクロージングをかけましたか。